これ作ってる最中だったからアンバランスだったんだけど、シャミです。ブレスユー、ブレスユー。どうも。こなるほど。あう。なんかアシンメトリーでちょっと可愛いかなと思って。あ。ちなね、ポルカはね、今回ね、縦のガラス入れたいな。どっかに。教会みたいなさ。縦型のガラス。いいね、でもそれもアンバランス。かわいい。